わかったら、さっさと直せ。嫌です。直してかどうかなんて聞いてねえんだよ。直せ！直したら、また黒崎君に怪我させるんでしょ。絶対、いや！てめえ！話せよ。井上、直してくれそいつの傷を。やめろ。てめえに情けをかけられる覚えはねえ。負けた時の言い訳にその傷だけでも取っとくか。上等だぜ。対等の殺し合いと行こうじゃねえか。井上も心配すんな。絶対勝つ。場所を移すぜ、グリム城。いいだろう。てめえを全力でぶっ潰せる時をな。てめえの仲間をズタズタにした俺をめちゃくちゃに行き先てんだろ。俺は許さねえぞ。俺がこの傷跡を残してる意味をてめえは知らなきゃならねえ。始めようぜ。てめえの息の根を止めてどっちが上か分からせてやるぜ。が黒崎、てめえは何のためにここに来た。そんなもん決まってんだろ。井上を助けるためだ。見た目が無傷で安心でもしたか。ゆるい野郎だ。内側はどうなってるかもしれねえのによ。てめえら、井上に何かしたのか。違うぜ。てめえはここへ戦いに来たんだ。てめえには見えてんだよ、本能の示す道筋ってやつがな。来いや。最後まで立ってた方が生きて戻れる。それだけのことだ。こいつがエスパーダだけに許された最強のセロだ。ランレイセロ。ようやく出やがったか。悪い。怖いか。いいぜ、待ってたんだ、この時をよ。シッ、ハンテラ。叫び声だけでこんな。どうした？こんなもんじゃねえだろう。
出てこいよ。いいぜ黒崎一郎、その目だ、その目が気に食わねえんだよ。もらったぜ黒崎一郎。前回の戦いから訓練したのか、それともここまでの戦いでの無意識の上達か。こっちのセリフだぜグリムショー。無駄口叩いてる暇あったらてめえの心配でもしとけ。仮面の方も限界か。誰がだよ。しぶとい。本当に限界らしいな。終わりだぜ黒崎。立たなくていい、頑張らなくていいから、もうこれ以上怪我しないで。悪いな、グリムジョー。終わった。ふざけんじゃねえぞ。こんなもんで勝ったつもりか。気に食わねえんだよ。その手始めがてめえだ黒崎。デスガロ、俺の最強の技だ。終わりだ黒崎、俺が王だ。てめえを倒すためにだ、ジョリメント。てめえ一人に負けるわけにはいかねえんだよ。Thank you.